毎度勝負です。薪を2本だけ入れて、バハプレートを、並びに1枚天板の燃え方ですね。非常にいい感じに燃えますね。逆にパンパンに薪を入れるとガラスが曇りますね。黒くなりますね。で、なんだろう、その代わりガーッといく感じですね。2本ぐらいがちょうどいいかなっていう。太めだったら1本でいいかな。かなりいい感じで燃えてると思うんですけど、今回の映像でやってみました。またねー。